海外で話題、マキタの便利すぎるバッテリー家電参戦。特に最後は冷やすも温めるも自由自在の神家電。1つ目、電子レンジ。工具用バッテリーで動くためキャンプ場、建設現場などの電源がない場所で大活躍。寒いカナダの屋外イベントで使われた事例もあり。2つ目、コーヒードリッパー。お湯を注ぐだけで香り高いコーヒーを入れられ、マキタの頑丈な作りがアウトドアユーザーに大人気。本格的な一杯が屋外でも楽しめる。3つ目、クーラー兼ウォーマーボックス。18V バッテリーで稼働し、マイナス17度でアイスを入れられたり、60度でお弁当を温めたりと1台で季節を問わず大活躍。国内外で絶賛されている。